はい、こんばんは。毎度おなじみゆうご .tv のお時間でーす。早速、本日の2匹いるな。はい。今日のお題は、リスクを選べるあなたは一歩前進する。こちらのお題を今から読んでいきまーす。本日も共に学んでいきましょう。それでは、今まで希望のない人生だったのはリスクを取らなかったからです。リスクを取らず安全な道ばかりを歩んできました。人生に希望がないと言いますが、安全ばかりを選んでいる行動に問題があります。安全ばかりを選んでいるから希望がないのです。安全には変化がありません。成功することもなければ失敗することもありません。恥をかくことも叱られることも泣くこともありません。平坦な道を選べば平坦な人生です。それでいいではないかと思いますが、良くないのです。平坦な毎日の方がはるかにリスクです。変化がないからです。人生は変化するものです。変化を否定していると時代の波に乗り遅れリスクになります。変化を否定することが一番のリスクです。安全なことばかりをやっていると変化がなくなり、明日はもっと危険になるでしょう。本当に安全を得たければリスクを取ることです。リスクを取って変化を作ることが一番の安全です。時代の波を無視するのではなく、波に乗るイメージです。今まで恐れていたことに挑戦してみましょう。リスクを覚悟した上で思い切って決断を下します。人生はリスクを選びながら進むものです。リスクを選べば人生に変化が生まれます。本当の意味で安全に近づけます。リスクを選べるあなたは一歩前進します。もう昨日の自分とは違うのです。今日の格言、リスクのある道を選ぶ。なるほどね。確かに毎日同じ行動してても確かにね、マンネリなんかつまんないなーってなっちゃうしね。何か一日でも一週間のうちでも経験したことない新しいことにチャレンジするみたいなのもいいかもしれないしね。日々の日常生活に何かしらちょっとした変化をもたらす。いつも通ってる道をちょっと変えてみたりとかね。はい。何もアクションを起こさないとそっちの方がリスクが高い。肝に銘じます。ということで本日も勉強になりました。ありがとうございます。どん。